鳥居、浜宮は、和歌山県和歌山市ケミにある神社。旧社家具は孫社。日の熊国県神宮の元拙者であり、両神宮の旧鎮座地であるとともに、伊勢神宮元宮の一つの名久しす浜宮であると伝える。和歌山市西南部の岬の中ほど、古くは、名草の浜と呼ばれた、海岸部に東表して鎮座する。本殿は二殿からなる。 それぞれの祭神は次の通り。第二伝の祭神二柱は、和歌山市秋月の日前、国掛神宮祭神で、共に、天照公大臣の前例とされる。貴族笛土器の引く、国造家旧記、原人によれば、神武天皇の統制に際して、神教、ヒホコという二種の神宝を奉じた天と根命が、両神宝の鎮座地を求めて、木の国片浦に来着したという。 そこから木本を経て、ケミゴ南方の箏の裏に浮かぶ岩上に二種の神宝を法案したのが創始と伝える。以上のうち、カダウラ、木本はそれぞれカダカスが神社、木本八万宮に否定される。また、箏の裏とは、ケミ先の付け根から原、海岸市側に広がっていた浜で、対岸の冷水裏に向かって一畳ほどの高さの大岩が並び、この岩に波が触れて、 琴の音のような響きを立てていたために、琴の裏と称されたという。俗風土器によれば、日の熊国県神宮が初めて鎮座した浜であるので、お愛婦上のものを近づけず、もし金を破れば、たたりがあったというが、現在は埋め立てられて、住友金属の工場と関西電力の発電所が建てられている。また、俗風土器の引く別の古伝原産では、 日の熊国県神宮の領大臣を奉じた、天とね命は、淡路国小原山にあもり、足毛の馬に乗って、片浦、木本、ケミ浦へと、潜ったとする。そして、崇神天皇51年に、天寺公大臣の神霊を奉じて、鎮座地を求めた、豊かすき入り姫命が、名草浜ぐを、原社地に造営すると、ことの裏の天検、国かかす領大臣も潜座して、 天照公大臣に並べ祀ったという。そして、三年後の崇神天皇五十四年十一月に、天照公大臣は、きびめい方浜宮へと先座したが、天剣、国かかす両大臣はそのまま当地に鎮座、水仁天皇十六年に至って、現在の日前、国かけ神宮の地へと先座したと伝える。これと同様の伝えは、口述のように中世の浸透書にも見える。 さらに別伝として、原四ン、ケミ裏の海底から夜間に光を放つものがあり、海底から暇へ、国かけ神宮の身体である神経が亀に背負われて、出現したと言い,い、亀は海中に戻ったが、その際に亀の毛が見えたために、ケミと呼ばれるようになったとの伝えも残されている。ただし、貴族風土器はこの伝えを否定し、君からケミの音となったと説いている。なお、 日の熊国県神宮に伝わる古記録の日の熊国かする大神宮本義大略には例年9月に浜宮神事が行われていたことが記されている。そのため上記のような伝承は神が降臨または権限した知恵と神霊の巡行を行ったであろうことを暗示するとして当地が古くは日の熊国県神宮のご旅所であったとする説もある。伊勢宮の創始を述べた 山戸姫命よきなど、中世神話の文献では、サシスケハマ浜宮として、伊勢神宮創建以前に、豊かすき入姫命が、ラ寺公大臣の鎮座地を求める途中で奉仕した、宮の名を伝える。山戸姫命よきによれ、天地霊危機では、ラ寺公大臣の鎮座日を、辻天皇51年4月8日と特定し、鎮座地は、家庭の腕、なお、 キビ名方ハマグーに関しては、一説に、キビは、キビ国と解されている。一方、キー族風土器、言語では、キビが、ケミや、キミツイなどと音が通うことから、広く、東地方一帯の古称が、キビ、キミであったと推測し、名方ハマグーを、海南市日方の伊勢部、柿の元の神社に否定、名方も海南市名工の古称であろうとする。ハマグー社の鎮座する地名、 ケミの文献上の所見は、大二2年に、日の熊国県神宮が、診療の範囲を記した文書、原六で、ケミの地は、古くから日前、国かけ神宮の診療とされていた。中世を通じて、ケミ号と呼ばれ、祭祀等において、海産物を奉納する、裏役が課された、両神宮の診療として存続した。俗風土器によれば、 天正十三年の豊臣秀吉による奇襲征抜で後輩、奇襲藩初代藩主の徳川頼信の入国以降に、再建、共法年間に社殿を伊勢神宮に模した形式に改めたという。以後は、奇襲藩の日後のもと栄えたとされる。明治維新後、近代社格制度において尊社に列した。また、明治十年には、日の熊国県神宮の摂社と定められたが、 現在は、独立して、神社本庁に属している。本殿のうち、第一殿は片一軒の神明作り、第二殿は片一軒の霧妻作り大来で、共に高欄付けの縁を巡らす。いずれも屋根は、銅板武器で、地儀、カツオを持つ。また、境内には、末社、豊かすき入り姫神社の南に隣接して、おこしかけ石という岩がある。これは、 豊かスキーリヒが、ナグ浜ハへ着いた檻に腰掛けたものであると伝える。例祭は4月16日。大英6年11月1日宇津市の奥書きを持つ、日の熊宮年中新時期によれば、当時は、例年9月9日に、日の熊国県神宮から、大安主という神官が赴いて、方兵をしたという、注釈原点、記載事項の一時資料を紹介。 出展資料書籍、ありがとうございます。